皆さん、こんにちは。私はメメット・クルバンです。いつも私の YouTube チャンネル、見ていただいた方、ありがとうございます。ご登録よろしくお願いします。ですね、今回はですね、このビデオでですね、そうですね、前回は浜崎あゆみのことをちょっと話したんですが、そうですね、別の話ですが、そうですね、私の意味はですね、私に影響、私に印象に残ったすべて喋りたいんですよ。これからスマップさんですね。スマップさんもですね、本当に私ねですね、人生に大きな影響というか、本当に大好きな歌手とか5人いるんですね。だからカナダに来て、その悪いっていうかわかんないけど、そのニュースとかですね、あの見て本当にショックしたんですよ。だからあのその5人のみんなが大好きなので、その歌ですね、特に世界の一つのだけの花で、ここに来てからですね、ここでも YouTube 見たらですね、その英語版もあるんですよ。多分日本の方わからない方が多いと思いますが、そうですね。私の人生にですね、10年以上住んでいたので、日本で大きな影響がありまして、もちろんあたくさんのあいいイメージがたくさんありますよ。悪いイメージももちろんあります。だから、このビデオもですね、いつも言ってるのは、日本人と外国人がですね、お互いに理解して、良い社会を作った方がいいかなと、私はですね、思っております。いろいろ方法ありますよ、本当に言えば。方法というか、私はどうでもいいですが、そうですね、私もですね、日本でですね、外人ということが大嫌いになったんですよ。本当に言えば。だから、日本の方はそんなに、わからないけど、そういう気持ちはですね、もし日本の方がですね、外国に行って留学したら、多分私たちの外国人のですね、気持ちはちょっとぐらいわかると思いますよ。もちろんみんな全てじゃなくてもですね、旅行は別だけどね、旅行したらそんなに影響もないし、実際にその国でですね生活したら本当にわかりますよ。だから私もいろいろですねFacebook とか Instagram、TikTok とかでですね、日本のですねいろいろニュース見てるんですが、本当にたくさんいるんですね、今は外国人が。私も友達にですね、時々連絡してますよ。日本にいる友達と話したらですね、電車はですね、いっぱい外国人がいるよって言ったんですね。だから外国人が出ていけとか、いろいろコメントとかたくさんありますよ。前回も言ったんですけども、外人っていうのはですね、障害の外、書いて人ですね。そういう方も日本の方いるんですよ。もちろんその気持ちわかるよ。もしですね、私の国があればですね、私も多分そういうあふうにするかなと自分で思います。だから、そうですね、日本にいる外国人がですね、日本のそのルールをちゃんと守ってですね、日本のその文化とか言語とか、本当にレスペクトして、もちろん日本人もですね、外国人の気持ちもちょっと分かって、したら一番いいかなと思いますが、そうですね、最近ですね、私も、インスタグラムでですね、もしですね、日本に外国人がいなければ日本はどうなろうかなと書いたんですね。いろいろコメントが書いてる人もいるし、もちろん今は AI とかチャット GPT とか AI ロボットの世界になったので、みんなですね、日本の発達が信じてるんですよ。
私の周りでもですね、このカナダで、特に若者がいっぱいいるんですよ。日本が大好き、大好きって。だから日本人も本当に尊敬してるよ、ここで。だから、私の印象的にはですね、新宿で一回ですね、家探した時は、その時ですね、びっくりしたのはですね、不動屋さんに行ったらですね、外国人側はちょっとって言ったんですね。あ私にですね、本当にそういうふうに言われたので、外国人はこういう物件でダメですよって言うんですよ。だから本当にショックしたんですよ。もう一点ですが、いろいろあるんですけれども、最初日本にいた時でレストランで面接にいた時ですね、もちろん1年目かな、私に要求するのはですね、日本語入力試験1級ですよ。1級はそんなに簡単じゃないですよ。本当に1級はですね、日本の方も見たらですね、その教科書、見たことはない人はたくさんいると思いますよ、日本の方でも。本当に難しいですよ。日本人もわからない言葉とかいっぱいあるんですよ。私当時ですね、看護学校の先生になった時ですね、その事務所の先生たちにその教科書ですね、私も準備したんですよ。私もちろん能力試験2級持ってるんですが、1級をですね、準備して受けようかなと思って、その教科書ですね、周りの先生たちに見せたら、何これって言ったんですね。だから本当に難しいですよ。だから、いろいろ経験がありますよ。だから私、この、カナダに来てもですね、カナダでもいろいろですね、もちろん盲人とかいろいろあるんですよ。白人とか黒人とかですね、ムスリムとかですね、お互いに仲良くしてるんですが、そうですね、たまにですね、いろいろお互いにですね、あの、なんだろう、お互いにフィットしないですね。だから、どんな国でもですね、いろいろ問題があるんですよ。だから、私はですね、本当に将来的にもう日本に行こうかなと思いますよ、本当に言えば。いろいろ仕事も探してるし、だから、今日はですね、ここまで話したいですよ。あとはですね、私、日本語、私もですね、さっき言ったインスタグラムでですね、そういうコメントをポストしたんですが、ああなたが何を主張したいのかさっぱりわからないっていう方が書いたんですね、コメントで。私もそうですかって言って丁寧に書いて返信したんですよ。だから私の日本語はめちゃくちゃ悪くなってるんですが、私も分かっていますが、なるべくですね、練習してるんですが、今は日本から離れてもう10年以上経ったんですよ。だから私も勉強中だから、本当に理解していただけたら一番いいかなと思います。じゃあ今日はここで終わりにします。もしですね、私のその YouTube チャンネルですね、興味がある方はですね、ぜひご登録よろしくお願いします。